ポーポーダゴラムレザル対する 2P 側アインカイフィノベノム、デスマッチバンダムベッドマンのチーム先方アインカイ、2回戦で、負けた方は水色になりますので、よろしくお願いいたします。先方戦ラムレザル回ゲナカードをジャンプ系っぽい記録が当たっているバースト消化してしのいでいく。さて真上表に降りてくる。さて低クラッシュガードしてから画面足スタンディッパーから2杯ベイバースラスト2杯ベイバースラストキンエススプリットシールが当たらない。下段さあまだ続く。殺しきっていく。死ぬんだ。まずは1本目バタコラムレザル。ガード固めてさあスタンディッパーまで飛んでかわして端様子を見ていく。イエローロマンから画面端を追い詰めていくが下段当たる。データングル返して設置横振りが当たって空投げ。さあスタンが当たって SPS 投げている。ブリッツ画面端まで持っていって受け身ガリ空投げ。ライド通り過ぎていく。とりあえず画面端は脱出。残り砂利迫ってくる。これはスタンディッパーの再三が当たらずそのままテイク出しで抑え込んできた。勝ったのはバタコラムレザル。じゃあ敗者復活チームの方、先決めさせていただきましょう。 B 兄弟でお願いします。 FAB さんのチームとノブさんのチーム、B 兄弟でお願いします。勝てば決勝進出になります。さあ兆候の末出てきたのがフィーノベナム。バーストが去る。投げて裏のジャンピーがある。ジャンピーかな。 6P6 回弾が当たっている。バーストバックスが返してデータングル返して画面端戻ってきた。飛ばせて直下してしのいでおいたが、さて地上から貼り付けてテーダーテーダーコンまで持ってってテーダー PK PK? わかんないや。まず1本目バタコラムレザル。こちらもテイクダッシュ仕返す。ターンはベノム
玉に当たる。ディフェンスからモービット K サイ D6 回届かず、ダメージ固めていく。さてイエローロマン空投げ、そのままアーコン殺し切っていく。取り返すピンのベノム最初ラウンド。投げている、ロッケ中段から さて体力をじわじわと削ってはいるが、 S ハイ低下しから画面は上詰めて、モービットロマンガンセル、投げている、上り中段、コマ投げとしてバースト使う、横振りが当たる。一旦離れて体力リがベノムだが、転移で逆逃げる、デッドアングル投げれない、ピンバースト。さあデッドアングルがスカルが投げている、ガータのフィーノベノム、君のスリーファウルだ。規格外の力があろうと使い道を知らなければ。ここで 1P 側のチームが3人になるが、残るのがイノとメイとベノム。Here comes a daredevil. Who dares to enter the mayhem? May. さて、二人目、時報にあずすけめい。Versus Venom. Get ready to run.メイベノム、そこから S ストラブル中段、バーストは青、ジャンハイジャンティで戻ってくるがジャンプリーが当たらず、足払い下段。さあボールとイルカを設置しながら、当たんねえか。ジャンプですからジャンプに入る裏ガード、足払い下段 Q5 まで、テーダ S ハイ落としていく、ストラグルガード固めていく。着地これはしゃがみ待ちから投げにいく、何も出ないがダグンジル、サーカス残りドット、これは空中直下から投げていく。まずは1本目 B のベノム、遠距離 ES を刺してイルカまでつなげる、 SD からロケ届かず、ロケ中断、ロケ中断 3K 振り切ってしまう、固めていく、足払い、球が当たって6回落として着地下段、ブリッジ取っている、ロケガード。さあ投げ目的の助けがあるって、ロマキャンから逆に逃げるメイ、山田ガードマンやっている、ストラグルガード投げに行く、2杯 S カス、 S ハイ D6 回すらダスト、着地ダスト変わったな、フィノベノム。君は Here comes a daredevil. ワンピガは3人目、副将トゥリオイノ、
vs. Venom. Get ready to... Heaven or Hell. Duel 1. Let's rock. ここだ。イノベノブ。サーブルガードから横蹴み当たらず敗北。ジャンプスカウンターからバーストされて投げてるのはイノ。ジャンプスから下段ガードホールドで離しながらジャンハイで叩き落とす。ジャンハイ S 強限、金 S、 S ハイ P 強限、ジャンハイ P 強限落としてホーバーからジャンプ S、 ジャンプ K、ハジワンコン、ジャンプリーガード、ロマキャンから下段残りジャリー、セータングル返して6ハイバックス狩り、9-5からテーダジャンプ S、 6アウトしてテーダ S、D ガード、セータングル返して下段、追加でまだ生きるジャンプアイスラー。まずは1本目、トゥーリョイノ。ジャンプ S から 6P 噛み合わずジャンプ S、 S ハイ D、 6回すらテーダ SD、 さあここはジャンピーじゃないね、タッチピー弾きの弾2個通りかスピードメダメ最初ランド、ジャンプ D、 転移ジャンプ D から S 強限で降りてきて KP バースト使う風投げ、金 S から 6P6 回落として玉生成、ジャンプ S 弾きのジャンプ S が当たってバースト、ジャンプ K 消化して投げる SID6 回すらダークエンジェル下段、ジャンプに弾きの様まで当たっている、ダブルヘッドモービットまで変わったのフィノメノム。君のす人を見下し続ければ、あ、すみません、3連勝の制限がありますので一旦ゲームオーバーの画面になりますね。で申し訳ありませんがもう一回カードの方をお願いいたします。そしてワンピ側大将佐藤ベノムの同キャラ戦。ベノム vs ベノム、紫色の服の方が佐藤ベノム、ちょっと青い色がかってる方がビーノベノム、金髪の方がって言おうとしたけどどっちも金髪だったわ。すいません、格ゲーをしてもらえるとかなり助かるんですが、あ、おかしいな、俺新キロでも見てんのかな。さあ弾幕を張っているのが B のベノム、戻ってくる、あ、何ブロック崩し。さてお互いシューティングで真っ向勝負しようとしている、シューティングが真っ向勝負なのか俺はよくわからないけど、 6P6 回、しかし見てて楽しいことは間違いない、ためて打って残りドットのサードベノム、ジャンプピークタイク、さあ弾いて戻ってくるね、よくわかんねえわもう。開幕デンジャー、さてカーカスで前に出ていくのがスピードベノム、バーストを使う佐藤ベノム、弾いて
投げているのはツアトベノブ。しかしトルコース低打 S ハイ投げ返す、デッドアンクル返して6ハイガード、デッドアンクル6ハイからバースト 6P6 ハイ端に行く、固めているのはフィノベノム、バックステに引っかかる、勝ったのはフィノベノム。君のノークションは分かっている。ベノム、ウィン、ストレイト。私が言うのもなんだが、このベノムを真似ても